なんかこの二人すぐなんか忘れちゃいそう。なんかさ、ゲームニュースでさ、浜口さんがさ、出してるさ、ゲーム実況のにね、脳トレのあれあるの？これどうする？ゴミ箱でいいよ。それでね、なんかね、ここにダメだよ。ここに写真があるじゃん。